悲しみの向こう、片柳宏。5月5日、本当の偉さ。小さな子供に地位や肩書きは通用しません。子供たちにとって偉い人とは、友達が困っているとき、さっと助けの手を差し伸べる人。泣いている子に自分のお菓子を分けてあげられる人。小さな子供は本当の偉さを知っているのです。